風邪をひいている時とか、そういう時に咳をしますよね。ハクションとかくしゃみをしますよね。そういう時に腰を痛める人が多いんです。でそういう時には何かにこう捕まってハクションってやった方が腰の響きはだいぶ緩和されます。こういうものがなければ壁でも何でもいいですから、こう捕まって咳をしたりすると腰に響くのが軽減されます。何でもいいから捕まるものがあって、何でもいいです。何か持つものがあったらやってみてください。